本日最初にご紹介するのは2024年7月にコロンビアで撮影された映像です。映像は民家に設置された防犯カメラが撮影したもので、理解しがたい現象が映っています。ご覧ください。いかがだったでしょうか。防犯カメラは屋外を映しており、男性が家の中へ入ります。しばらくして画面左側から何かが飛んできて、激しい衝突音とともに男性が階段から転げ落ちます。早すぎてわけわかめですが、映像をスローにして見てみると、オーブのような物体が屋内に入った男性を引きずり出しているように見えます。最終的に男性が救助される様子が映り、映像が終了します。個人的に引きずり出されたのは人形のような気もしますが、この男性は実際に病院へ搬送され、20針縫ったそうで、報道もされているようです。なんとも不思議な映像ですが、果たしてあのオーブのようなものは一体何だったのでしょうか。次にご紹介するのは、現在は削除されていますが、TikTok に投稿された映像です。アカウント主の自宅では物が勝手に動くといった怪奇現象が頻繁に起こるそうで、そのため自宅の至るところにカメラを設置しているそうです。そしてそのカメラが不思議な現象を捉えていました。ご覧ください。いかがだったでしょうか。映像が中途半端なところから始まるので分かりにくいですが、突然ナイフが飛び上がりカメラの近くに落下します。映像を見る限りでは誰もナイフに触れていないような気がします。そして怪異は物だけではなく人も襲います。いかがでしょうか。夫婦がソファーで休んでいると、突然女性が足を上げて悲鳴を上げます。映像をよく見ると見えない何かに足をつねり上げられているようです。突然の出来事に女性が男性に助けを求めて映像は終了します。物が勝手に動くという動画は多いですが、霊が人間に物理攻撃を仕掛ける動画はなかなかレアだと思います。一刻も早い引っ越しをおすすめします。次にご紹介するのは、イギリスの YouTube チャンネルイングリッシュウッズマンが投稿した映像です。このチャンネルはダニエル・オニールという男性がソロキャンプをする様子やキャンプ用品を紹介する動画を投稿しており、心霊とは縁のないチャンネルです。しかし2023年8月、ダニエルが自宅近くにあるキャンプ場でソロキャンプをするため撮影を行っていると不可解な現象に遭遇します。
ご覧ください。Someone's been here. There's a lot of rubbish around here. Yeah, look at the state of this. It does get used, doesn't it? I'm going to be out Friday night, but I'm going away Saturday, so I've got a bit of a drive as well, so I didn't want to be tired. And it's going to throw it down Friday night as well. And rain camping is really good.A badger. Hello? ダニエルがカメラの前で話をしていると、突然足音が聞こえてきます。当初、アナグマだと思ったダニエルですが、あまりにも人間の足音に近かったため、周囲を見渡しますが、誰もいません。ダニエルが気を取り直してコーヒーとカップ麺を作っていると、再びあの足音が聞こえてきます。There's that noise again now.Hello? Hello? You got a bit of air that. There's nobody here. ダニエルが夕食を作っていると、再び足音が聞こえてきます。ダニエルは周囲を見渡しながら呼びかけますが反応はありません。さっさと帰ればいいのに。ダニエルはとりあえずこの場所で就寝することにします。I'm gonna be honest. I can't stay here now. I'm gonna be a wimp. I don't care if people call me a wimp in the comments, but I can't stay here. I'm too unsettled. I'm nervous. I've done camping like this load of times. I think.I'm gonna go find somewhere else to get this bivvy set up. But I'm leaving this spot. いかがだったでしょうか。就寝する準備を整えたダニエルでしたが、先ほどの足音が気になり、結局違う場所でキャンプすることにしました。あの足音について動物の足音だという意見もありましたが、あまりにも人間の足音に近いため、他の人物や幽霊ではないかという意見もあります。そしてダニエルは、あの場所の草は濡れていたため、あのような乾いた足音がするはずはないとコメントしています。実際のキャンプであのような場面に遭遇すると恐怖でしかありませんが、果たしてあの足音は一体何だったのでしょうか。次にご紹介するのは、ホルヘ・ヒポリート・ガルチが TikTok に投稿した映像です。彼はメキシコのモラレス州にある庭園で警備員として勤務しています。ある日の午前3時、彼が夜勤中に庭園内から子供の声が聞こえてきたため、携帯電話で撮影をしながら声がする方へ向かいます。ご覧ください。Como cuando te quedas a las 3 a.m. en Jardines de México.いかがだったでしょうか。
ホルヘが携帯電話で撮影しながら庭園内を移動していると、どこからともなく子供の声が聞こえてきます。声を聞く限りでは少女のように思えます。どうやら母親を探しているように感じますが、午前3時に少女が庭園内にいるのは不自然です。結局、ホルヘは少女を見つけることができなかったそうです。この庭園に曰くがあるのかは不明ですが、果たしてあの声は一体何だったのでしょうか。次にご紹介するのは雑な心霊映像のコーナーです。このコーナーでは他のチャンネルでは取り上げられない少々荒い心霊映像を特集しています。それではご覧ください。いかがでしたか。私事ですが、幽霊役の人が昔ローディーを務めさせていただいたバンドのボーカルにそっくりです。次にご紹介するのは海外の大手掲示板レディットに投稿された写真です。投稿者の男性はトトという名前の犬を飼っていましたが、7年前に亡くなったそうです。ある日2歳になる投稿者の甥っ子が白黒プリントのトイカメラで遊んでいたところ、奇妙なものが映ります。ご覧ください。いかがだったでしょうか。白黒で分かりにくいですが、写真には犬のようなものが写っています。投稿者はあの犬が7年前に亡くなった愛犬のトトだと思っているようです。比較してみると似ているような気もしますが、正直私にはよく分かりません。皆さんはどう思われるでしょうか。コメントをいただけると嬉しいです。次にご紹介するのは YouTube に投稿された映像です。ある日男性が自宅でくつろいでいると、自分以外誰もいないはずなのに奇妙な物音が聞こえてきたため、携帯電話で撮影を始めます。ご覧ください。はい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 、siguen los sonidos de mi casa muy extraños. ¿Qué coño? ¡Oh! ¡Ay! ¡Joder, tío! Oh!
Si lo estás viendo, Lo estoy documentando todo. Esto va peor. Joder, tío. Esto es la... ¡Ay! いかがだったでしょうか。玄関をノックする音がしたため、撮影者が扉に近づくと、女性が泣いているような声が聞こえてきます。撮影者が勇気を出して扉を開けますが、そこには誰もいませんでした。数時間経っても物音が聞こえるため、撮影者が再び撮影を始めると、少女の声のようなものが聞こえてきます。そして突然、椅子が撮影者の方に向かってきて、映像は終了します。撮影者の家に曰くがあるのかについては情報が少ないため、よく分かりません。果たして一連の怪奇現象は幽霊の仕業だったのでしょうか。次にご紹介するのは、切なくなる映像です。撮影者は犬と猫を飼っていました。しかし残念ながら愛犬が亡くなってしまい、その数時間後に飼い猫が奇妙な動きをします。ご覧ください。いかがだったでしょうか。映像には何もない空間に向かって手を動かす猫が映っています。この猫は亡くなった犬と仲が良かったらしく、撮影者は飼い犬の霊が猫に会いに来たと信じているそうです。そうだとしたら切ない映像ですが、皆さんはどう思われるでしょうか。次にご紹介するのは、ブラドレシンが YouTube に投稿した映像です。彼の自宅は誰も触れていないのに物が動くといったポルガイが頻繁に起こるため、自宅のあちこちに定点カメラを設置しているそうです。それでは彼のカメラが捉えたポルガイの数々をご覧ください。いかがだったでしょうか。カメラは様々なポルガイを映しています。長くなるので説明は省略しますが、ポルガイが怒っているのに、あくまで寝ようとするブラドが個人的に大好きです。次にご紹介するのは、雑な心霊映像のコーナーです。このコーナーでは
他のチャンネルでは取り上げられない少々荒い心霊映像を特集しています。それではご覧ください。 What the fuck is that? What the fuck? Hello? Ah! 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 Did you see it? Did you see it? Why are you getting at me? I'm getting the fuck out of here, mate. You wouldn't fucking see it.What the fuck is that, bro? Hello? What is it? Hello? Ah! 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 Ah!次にご紹介するのは TikTok に投稿された映像です。ある日、撮影者は自分の息子が部屋で誰かと話をしているのを見かけました。その日は息子の友人は遊びに来ておらず、他の兄弟は全員1階にいたため、不審に思った撮影者は携帯電話で撮影をしながら息子の部屋に入ります。ご覧ください。 This dude's actually just sat like he'sTalking to someone, but his brother's downstairs. And me. Who are you talking to? Edward. Who's Edward? He's right there. No, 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 no. Who's Edward? He's right there. No. Who's Edward? He's right there. No. いかがだったでしょうか。撮影者が携帯電話で撮影しながら部屋の中に入り、息子に何をしているのか聞くと、息子はエドワードと遊んでいると答えます。撮影者がエドワードについて聞くと、突然床に置かれたカードが撮影者に向かって飛んでいき、驚いた撮影者が逃げ出して映像は終了します。個人的にプライバシーにうるさい海外で父親が撮影しながら部屋に入ることに違和感を覚えます。果たしてエドワードは幽霊だったのでしょうか。次にご紹介するのは、ホーンテッド TikToker が TikTok に投稿した映像です。映像は道路に設置された防犯カメラが撮影したもので、母と娘が仲良く歩いています。彼女たちの背後についてくる猫にご注目ください。いかがだったでしょうか。防犯カメラは仲良く道路を歩く親子を映しており、その後ろから1匹の猫がついてきています。すると突然この猫が1回転します。スローで見てみると、でんぐり返しをしたように1回転しています。その後の猫に注目すると、何やら困惑しているようにも見えます。海外では目に見えない力によって押された猫として紹介されていますが、猫は俊敏な生き物ですので、自発的な行動である可能性もあります。皆さんはどう思われるでしょうか。次にご紹介するのは、出どころがよくわからない映像です。映像は2018年頃にネット上へ投稿されたもので、あるビルの警備員が撮影した映像です。映像が撮影されたのは2012年らしいですが、それにしては画質が悪いです。それではご覧ください。ベラルド、フィハテトラスウジュUsted sacó el monitor, madre, tiene algo. Salió algo ahí.
Correcto, correcto. Aquí salió algo raro. Mae. Sí. Véngase mejor. Todavía, mano, todavía. Gerardo, fíjate detrás tuyo. Gerardo, fíjate detrás tuyo. いかがだったでしょうか。映像には防犯カメラのモニターが映っており、駐車場のような場所で撮影者の同僚が歩いています。すると黒い影が現れて男性の後をつけるように移動します。この影はすぐに消えてしまいましたが、撮影者と男性の会話を聞く限り、この影は男性にも見えていたようです。Correcto, correcto. Aquí salió algo raro. 映像に関する情報が少ないため、ビルに曰くがあるのかは不明ですが、果たしてあの影は幽霊だったのでしょうか。次にご紹介するのは、アクションアドベンチャーツインズが YouTube に投稿した映像です。このチャンネルは洞窟や廃墟の中を探索する様子を投稿しており、心霊とは縁のないチャンネルです。ある日、彼らが森の中で奇妙な穴を発見します。その穴の中に何があるのか興味を持った彼らがカメラを穴の中に入れて確認します。ご覧ください。いかがだったでしょうか。撮影者たちが穴の中にカメラを差し込みます。映像がぼやけていて中の様子がよくわかりませんが、突然人の呼吸音みたいな音が聞こえてきます。人のうなり声のようにも聞こえますが、あのような小さな穴に人が入るはずはありません。あの穴が洞窟などにつながっていて、風の音があのように聞こえた可能性なども考えられますが、果たしてあの音は一体何だったのでしょうか。次にご紹介するのは、雑な心霊映像のコーナーです。このコーナーでは他のチャンネルでは取り上げられない少々荒い心霊映像を特集しています。それではご覧ください。いかがでしたか。男性の動きがキレッキレで吹きました。次にご紹介するのは心霊写真です。写真は母親が子供2人と写った家族写真ですが、どこか奇妙です。
ご覧ください。いかがだったでしょうか。写真には2人の子供と母親が写っています。しかし写真をよく見ると母親の下半身が写っていません。母親の下半身が写っているべき場所に地面が写っていることから、どうやら透けているようです。写真自体が古く、詳しいことがわからないため何とも言えませんが、果たしてあの写真は心霊写真だったのでしょうか。次にご紹介するのはレディットに投稿された映像です。投稿者には娘が2人おり、長女が夜になると怖いおじさんがやってくると訴えるため長女を別の部屋に移しました。しかしその対策は無意味かもしれないと思わせるものがカメラに映っていました。ご覧ください。いかがだったでしょうか。カメラはベッドで眠る投稿者の娘を映しています。するとオーブのようなものが現れるとともに謎の物音が聞こえてきます。そして最後の映像では突然娘の足が何かに引っ張られたように動きます。画質が悪いですが見えない何かに引っ張られたように見えます。しかしながら娘が自ら足を動かした可能性も否定はできません。果たしてこれら一連の怪奇現象は娘が見たという怖いおじさんの仕業なのでしょうか。次にご紹介するのはキャターズクリップが YouTube に投稿した映像です。映像は子供の部屋に設置されたカメラが撮影したもので、赤ちゃんに奇妙なことが起こります。ご覧ください。いかがだったでしょうか。カメラはベビーベッドで寝ている赤ん坊が映っています。すると突然赤ん坊が不自然な動きをします。映像を見る限りでは何かに蹴られたような動きですが、赤ん坊以外は誰も映っていません。映像に関する情報が少ないためこの家に曰くがあるのかは不明です。果たしてあれは心霊現象だったのでしょうか。
次にご紹介するのは、寝室に設置された防犯カメラが捉えた奇妙な映像です。ご覧ください。いかがだったでしょうか。映像にはベッドで眠る少年の姿が映っています。突然画面中央の下から球状の光が現れます。この光は形を変えながら寝室内を移動し、最終的に画面外へ消えていきました。特に注目すべき点は、防犯カメラがこの光を追跡するように動いたことです。おそらくこのカメラは動体検知機能を搭載しているタイプだと考えられます。つまりカメラが反応する何かが確かにそこに存在していたということになります。この現象の原因として虫である可能性も十分に考えられます。皆さんはどう思われるでしょうか。最後はギンペディアのコーナーです。このコーナーでは心霊映像をより楽しむためのオカルトに関する豆知識をご紹介します。今回はイギリスの不気味な都市伝説、黒衣の老婆についてです。黒衣の老婆はイギリス全土で語り継がれてきた恐ろしい伝説です。その姿は全身を黒い蝶衣で覆った老婆で、一見すると普通の老女にも見えますが、その顔は青白く鋭い爪を持っているそうです。目撃者の中にはその爪が鉄でできているという証言もあります。黒衣の老婆は人里離れた田舎道や森の中、時には古い建物の近くで目撃されます。特にレスターシャー州のブラッドゲイツパークでの目撃情報が多いようです。この都市伝説の起源には諸説あり、一説によると14世紀に遡るとも言われています。当時アグネスという名の隠者がこの地域の洞窟に住んでいたという記録があり、彼女が死後怨霊となって人々を脅かすようになったという説もあります。また黒衣の老婆には特殊な能力があり、例えば姿を自在に変える能力や霧を操る力を持っているという証言もあります。さらに彼女の叫び声を聞いた者は不幸に見舞われるという言い伝えもあるそうです。興味深いのはこの伝説が時代とともに変化していることです。かつては子供たちを脅すための物語だったものが、現代では大人も恐れる都市伝説へと進化しています。心理学者たちはこの現象を集団的錯覚や恐怖心による幻覚と説明しようとしていますが、それでは説明しきれない目撃情報も多数存在します。例えば1982年にはレスターシャーの警察官が公務中に黒衣の老婆を目撃したという報告があります。彼の証言によると、老婆は突然現れ、そして霧の中に消えていったそうです。また、2018年にはヨークシャーの田舎道で、複数の目撃者が同時に黒衣の老婆を見たという報告もありましたが、真相は依然として謎に包まれたままです。しかし、この伝説は今もなお、イギリスの人々の心に深く根付いています。霧深い夜道を歩くとき、背後に誰かの気配を感じたら、もしかしたらそれは黒衣の老婆かもしれません。それでは本日のメイン動画です。ご覧ください。いかがだったでしょうか。これが猫界の歌姫です。ご視聴ありがとうございました。本日の動画はこれで終わりです。贅沢は言いません。よろしければチャンネル登録と高評価、他の動画を10本ほど見てください。それではさようなら。